はいどうも皆さんこんにちは、ムーポンです。モンハンライズサンブレイク、今日はそうライズのね強者マガイマガドをね、そう買っていきましょう、討伐しましょうさあ、あとね一つでセレクトクエスト、あと一つで、また緊急クエストが来るはずなので、マガイマガド討伐していきましょう。なんか確か水に弱かったと記憶してるので、水の武器をちょっと今回は担いできました。幸福の願いには怨念を、私の故郷に幸福を願う厄払いの儀式があるのです。拠点の調査の無事を祈り、それを行いたい。儀式にはなるべく強い怨念を持つ者が必要。それをなんかマガイマガドの素材でなんとかしてねみたいな、ちょっとそういう感じなんかな。ちょっとその辺はよくわかんないが、ふわふわしてるが、こちらのキャンプ飛んでいきましょう。じゃ、お、怒ってる。怒った。すまって、痛いです。まあ、怒ってるわけではないんだが、カシャカシャして。待って。ふっ。鬼火が、ボワーってなって爆発してて、怖い。なんかどの攻撃も威力高そうでちょっと怖いんだよね。あ、やばい。あ、それ受け身取れないの、やばい。まずい、まずいです。待ってください。てか回転距離積んでなかったっけ。あぶねえもうすでに死にかけみたいな、そういうところはありますが、大切に当て直して。痛いです。待って、何かが爆発する。そう、かけりもしなかった。かけりもしでそこに鬼火置いた。で粉塵おいしい。で鬼火踏まなさそうだね。待って、ドカンしている。ちょっと待って、ああもう全然めっちゃうまい。そう、鬼火使うのめっちゃうまい。そう、全く攻撃ができていないが、お、踏んだ、よし、いいぞ。暗い、いけ、ポロリン。なんか回避距離2ってこんなもんだっけ。ちょっとふわふわしてる。え、回避距離外してきた。そんなことないような、わからん。なんか外してる説あるぞ。なんか攻撃を積みたいがゆえに、なんかね、ちょっといろいろと欲張って回避距離を置いてきた説が若干あるが、待って、一旦ノートします。ノートして、ああ尻尾の距離が長い。回復しましょう。やっぱマガイマガド強いよ。マガイマガド強いよ。ちょっと待って、危ない。まだ今のは距離的に大丈夫だと踏んで余裕を持って立ち回っていたが、待って、切って、ふんふん、暗い、あ、痛いです。やばい、そんなことない。回復飲みます、美味しい。でこっち向いた。それは今チャンスか。あの鬼火の範囲以外ならばチャンスと見てよろしいですか。いいよ。プンチ、よし、でここ、えい、暗い、危ない、暗い。お、詰まって、カシャカシャ、ふん、暗い、ふん、へい、暗い。お、いいぞ、ふん、暗い、えい。もうこのコンボ。お、そう、属性解放状態になった。属性強化状態だっけ。そう、ビリビリが発生するようになった。いいぞ。待って、一旦逃げます。で今こっち見た、ここ、ああ撃ち落とした。ナイスすぎる。ふんふんふん、今日まだららでよかったかもしれない。というのは今更なんですが、ごまだらに頑張ってもらいました。ごまだらもね、決して弱いわけではないので、そう期待してる。
ちょっと今なんかてっきりフラってなったんかなと思ったけど、そんなことなかった。鬼火を払いましょうか。鬼火確か3回コロリンで払えるんですよね。どっか行っちゃうみたいなので、体勢を整えつつ追いかけましょう。行くぜー、ビエーディアー。強化状態は終わりました。お、四つ葉鳥ナイス。待って、どこ、あ、ちょっと何かに引っかかった。あ、四つ葉鳥拾ってる、ナイス。いつの間にか拾ってた。待って、あ、これやばい、大丈夫。あー、今鬼火を払おうとしたら鬼火食らった。うえー、マジか。今もうしっかり尻尾もらいましたね。いやー、今のところちょっとうまく戦えてない説が。人玉鳥も結構集まってきてるし、いい感じに戦えるといいな、いいな。一旦距離を空ける。で、うわー、ちょっとその2連ズル、ズルではない、かけりもしなかった。回復飲みます、美味しい。待って、痛いです。かけりもしない、プンジ危ない。ふっふっふっ、待って、それは何から、うおー、全力ダッシュ、危ない。いや、もう巻き込まれたと思ったでしょう。僕が一番思いました。待って、ふっ、コロリン暗い、ふっ、お、へばってる、いいぞ、チャンスか、暗い。これ水属性攻撃ってなんか疲れやすいとかあったっけ。いや、なんかわかんない、そう、ふわふわしてるが、まあでも結構激闘を繰り広げてるので、そらまがいまがどさんも疲れてくるよみたいなところはありますよね。ふん、くらえ、そう、一旦リロードする。ここ、お、早速移動みたいなので追いかけましょう。よし、見つけたぞ、出会え出会え出会え、でぃえん。そう、あー、待って、一旦避けます、回復飲みます。うー、すげえ走ってきた、あえたいです。あ、壁に使ってしまった、まずい、回復飲みます、危ない、暗い、ふっふっ、暗い、ふっ、うわー、やばい、逃げる。ちょ、鬼火置いとく、鬼火置いとくして、で、ちょ、壁に隠れる。鬼火踏まない、踏まない、鬼火どっか行ってる、待って、ふっ、あー、まずい、それはまずい、回復飲みます、美味しい。で、コロリン、コロリン、コロリンで一旦鬼火外すか、外して、で、お見合いしてる、ちょっと待って、ここ、まずそう、もう一丁来るぞ、危ない、そう、2発来るからね、マスターランクのマガイマガドは。ふっ、待って、で、ピエして、暴れてる、ここ、ふっ、危ない、ふっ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 、そう、受け身が取れない、やばい、逃げます、避難退避、すごいバック、あー、回復飲みましょう、一旦体勢立て直した、今か、おおおお、切れ味が落ちちゃったんだよな。ただ属性解放
にはなってる。属性解放だっけ、属性強化にはなってる。待って、リロードする。リロードしつつ近づいて、あーもうちょっと余計に専念すべきでした。待って、痛いです、やばい、ミツムシで、どっかになってる。今のうちに攻撃入れろ。ふっ、あいあい若干ゴリ押しが過ぎませんか、なんですけど、痛いです。まずいか、受け身が取れない、受け身が取れない。ふっ、そう、向こうも一旦体勢を立て直しに撤退しましたね。お、ゴシャハギが、ゴシャハギさん待って、ソウリュウ行くぜ、頑張れゴシャハギ、いけいけいけ、いいぞいいぞいいぞ、いいのかどうなのどうなの、くらえ、えい、いやでもそう、シンプルにシンプルにでかい一発ボカボカぶち込めるのいいね。でもう一度ぶち込んで必殺見せたれ、くらえ、ダーン、ダーン外した、気のせいで、チャンスなのでザクザク切っちゃいましょうか。くらえ、おおお、どういう状態、何かに対してまた攻撃してる、ちょ好戦的すぎませんか今度はイソネミクニやもうみんなの力借りろ、行くぜ行くぜ行くぜ、強いのみそね、イソネミクニ、あでも水要素全然なかったイソネミクニって水技持ってたっけ、眠り攻撃だけやんね多分。さあ攻撃して、攻撃する、必殺、いけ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 、やっちゃえやっちゃえやっちゃえ。で捕獲のマークが出てるが、ちょっと待ってよ、なんとか捕獲したい、なんとか捕獲したいは間違いないが、イソネミクニがでかい一発をぶち込んでからですね、ここよし、やったぜなんとかなんとかなんとか一回やられはしましたが突破しましたね、危なかったやっぱね、マガイマガドはそうやっぱ強いよなみたいな、いやどうなんだろうね、慣れてる人はなんかねちょっと慣れたもんだぜみたいな感じなんでしょうが、なかなかちょっと手強かったなといったところでしたが、まあ、なんとかこれであれですね、マスターランクさんのセレクトクエストも3つ突破しましたので、緊急クエストが来るはずと、来た、ルナガロンが捕捉された、速やかに倒さねばならん、ルナガロン、ムーポン覚えているか、最初に会った大社跡で我々を襲撃したモンスター大域三皇の一頭だ、そこで例のキュリアも目撃されててさ、ガランゴルム同様その影響を受けて暴走していると見て間違いなしだね。バハリ、大域生物の縄張り拡大について我らはメルゼナが黒幕だと考えていた、その推測は誤りか、お前の口ぶりは異変の中心がキュリアだと言ってるようにも取れるが、はあ、はあははあ、メルゼナが登場して大穴がどうこうでみたいな、なんかそういう話だったと思うんですけど、じゃないとキュリアだと、大域三皇を含めて大域生物たちがいきなり活発化して縄張りの外へ飛び出した、これは過去に例がない驚きの事態だ、カムラの里の百竜夜行ほどじゃないが、それに似た大移動と言って差し支えない。ですよね。ただし、百竜夜行は、いぶしまきひこと、なるはだだ姫という天才とも言える古竜が引き起こしたもので、一方キュリアは虫の領域を出ない。虫。数えきれないモンスターを狂わせるほどの力があるとは思えないね。だから今回の騒動の中心は、王国域の古竜であるメルゼナにあり、という考えはそのままだよ。ただしどこかでキュリアがつながっていると。その通り、事態の中心ではないが無関係でもない。なんとなくそのつながりを見えてるんだけど、もっともっと情報が欲しいところだね。
だからルナガランの狩猟を頼みたい。そこにキュリアがいたら君たちが狩猟している間に俺がサンプルを取る。ムポン、フィオレネ、ルナガロンの狩猟を頼む。バハリはキュリアのサンプルを。ただし全員、くれぐれも無茶をするなよ。かしこまりました、提督。ではムーポン、現地で落ち合うとしよう。ルナガロンの狩猟は緊急クエストとしてちっちゃ姫のところに登録されている。準備ができたら出発だ。ああ、ついに大池三校のまた新たな一体が登場するといったところではありますが、謎が多いですね。ね。お待ちしておりました。ムーポンさん、緊急クエストです。相手は大池三校、ルナガロン。大池生物でありながら人前に現れることが極端に少ない上、血を這う獣だとか、尖った耳に尻尾が生えた大男のようだったとか、目撃した騎士の証言もバラバラ。どういうこと？謎は多いですが、騎士たちの被害を見れば危険なモンスターであることは間違いありません。どうかお気をつけて。ありがとうございます。緊急クエスト、ルナガロン、マスターランク4。どういうモンスターなのどういうモンスターなのかは定かではないが、まあ万全を期して挑んでくるが良いと、そういうところみたいなので、よし、じゃあ次回はね、いよいよマスターランク4の緊急クエスト、ルナガロンの討伐をやっていければなと思いますので、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。またね。